はい、こんにちは。こんにちは。スカジャンです。スカジャンといえば、スカジャン研究家でテーラー東洋の企画統括松山さん、よろしくお願いします。松山です。よろしくお願いします。松山さん。はい。今日はですね、スペシャルスカ、交渉ネームですね。いよいよですね。はい。2024年、はい、辰年のドラゴン、竜ですね。はい。のファイナルですよ。ファイナル。はい。ファイナルの交渉ネームのスペシャルエディションを今回2着紹介したくてやってきました。松山さん、一応これは見てる、ずっと見てる方は分かると思うんですけど、はい、スペシャルエディション交渉ネーム、はい、ちょっとこの辺説明お願いします。はい、一応交渉とは何ぞやと言いますと、当時ですね、1940年代から50年代、はい、実際その、米軍の基地に、スカジャンを納品していた、会社、東洋エンタープライズの前身になる会社なんですけども、はいはい、そのネームを使ったものというのがスペシャルエディション、交渉ネームになります。交渉ネームがついているものが、スペシャルということですけれども、はい、どういったところがスペシャルなんですかとか。そうですね、テーラー東洋の方ももちろんかっこいい柄っていうか、すごいのをいっぱい作ってはいるんですけども、でヴィンテージの中でも特に私がちょっとこう思い入れがあると言いますか、これはすごいってこう衝撃受けたものだったりとか、衝撃をね、なんかもう本当にびっくりさせられると言いますか、その当時の職人さんの技と言いますか、そういったものを特に感じたものっていうのを、私の独断と偏見で交渉ネームでスペシャルという形でやらせていただいてるんです。さあ、じゃあ今回はそのスペシャルエディション、辰年のオーラスを飾るものが出てくるということで、じゃあ早速紹介お願いします。こちらになります。綺麗な色のスカジャンがまた出てきましたが、こちらなんですよね。同じ刺繍なんですよ。このホワイトドラゴンなんですけど、元にしてるのがその後ろ、ヴィンテージの方はちょっと退色したベースになってるんですけど、そういうことなんですね。これはもうちょっと色が残っている状態。最初は、後ろのヴィンテージもこういうものだったと、こういう色だったろうと、そうです。それを想定して今回は作らせていただいています。これは何年代ぐらいのものですか？これはですね、50年代初期ですね。50年代の初期、結構古いですね。そうですね。この刺繍の何がすごいかと言いますと、このすごいカラフルなんですよね。で、ホワイトドラゴンなんですけど、竜が白くて他のこの色糸っていうのがすごいカラフルな色糸を用いて刺繍されてるっていうところがすごいいいんですよ。芸術的と言いますか。これ何色ぐらい使ってるんですか？結構な色数ですね。赤系と言いますか、オレンジ系と言いますか、グラデーションもなってますし、あと黄色ももちろん使われてますし、あとこういう淡いグリーンですねとかも使われてるんですよね。でしかも今回も真ん中にこう皮がまずドーンとありますよね。でこうぐるっとですねこう回ってその尻尾まで尾っぽまで出てるんですよ。こういうふうになってるわけですね。そうです。あとちょっと注目していただきたいんですけど、この竜がこれちょうど真ん中を背びれがあるじゃないですか。ここはだから真上からの竜になってるんですよね。真上というか上から見たアングルの背中でぐるっときて、今度は背びれここにありますよね。腹がこっちって結構ねじれてるんですよね。ねじれてぐるっときて、でここにこの尻尾、尾っぽが出てるんです。すごいそういう意味では、絵自体が細かいというか、そうですそうです。そういうことなんですね。あとですね、この玉を見ていただきたいんですけど、これ手がこう指4本指なんですよね。これ爪が出てますね。そうですそうです。玉を掴んでるんですか？そうです、もちろんです。やっぱり竜に玉っていうのはセットになってまして、これは中国の話かもしれませんけども、その竜のその爪っていうか指の数っていうので、結構位が高かったり低いと言いますか、なんかグレードがあるらしいんですよ。竜の中でもグレードが分かれてるんですか？その指の数で。これ4っていうのは多いです。普通3が多いんですかね。そうですね。でしかも5本指っていうのは、中国でもトップのその皇族というかはちょっと偉い人じゃないとそのデザインを取り入れちゃいけないっていうのが決まりがあるらしいんですよ。そういうことなんですか。なので4本指っていうのはかなりすごいグレードが高い竜なんですよね。初めて聞きましたそれは。前はどうなってます？
前は和紙なんですよね。はい、この和紙もちょっと結構大きめの和紙なんですよ。はい、胸にしては大きい。はい、そういうことですね。これもヴィンテージと全く同じ。そうです。はい、全く同じです。はい、はい。すごいこちらもカラフルで、あと顔も結構キリッとしてるんですよね。はいはいはい。いやなんかすごい贅沢な刺繍を使って、色もすごい贅沢で、なんか綺麗な、見たことなかなか見ない色ですからね。これ全体的に確かに芸術性という言葉を松山さんがそう言われると、ああ芸術だって私も納得してしまいます。素晴らしいんですよね。この袖のライン、青一色じゃないじゃないですか。ちょっとなんていうんですかね、違和感のあるというか、他色がここにピーッと入ってるんですか。この色は何色ですか。気づいちゃいました。気づいちゃいました。ちらっと実は見えてるんですけど、これ同じ色。リバーシブル面紹介させてもらっていいですか。もうぜひぜひ。あ、そこでそういうことなんですよ。裏と表をまんま復刻するということは、そういうことなんですね。そういうことなんですよ。確かにこの色か。しかもこういうことなんです。今私が着てるのがリバーシブル面だったんですけど、これちょっとこれがですね、今回初めてやらせていただく色なんですけど、もちろんヴィンテージがそうだったから順次で作ったんですけど、パープルグレーっていう色なんですよね。すごい微妙な色なんですよ。ね、見たことない色ですね。もうパープルグレーっていう表現が一番ぴったりくるとは思うんですけど、綺麗ですねこれ。でまず背中から紹介させてもらっていいですか。はい、ぜひ。背中もですね、こちら表面と同じ白龍、ホワイトドラゴンなんですよね。どっちも龍で、対照的なアングルというデザインの龍。こっちの面は向こう向いてる龍でしたけど、さっきの龍は僕を睨んでたんですよ。顔が真ん中にドーンとありまして、すごい対照的なデザインなんですよね。しかもそのヴィンテージでもやっぱり両面龍っていうのはすっごい珍しいんですよ。そうか、普通だったら龍の裏はマップとかランドスケープとかになったりとか、そうですね、虎だったりとかワシだったりとか違うんですけど、両面龍っていうのはまず珍しいですし、あとヴィンテージでもよくあるんですけど、片面はすごいちゃんとした龍なんですけど、柄なんですけど、片面はすごいちっちゃくて明らかに裏面っていうふうにダブル A っていうのはやっぱり珍しいんですよね。そうなんですよ。両面立つで、しかも見たことのない柄で、見たことのないような色で、まさにスペシャルエディションですね。それこそしかもこれリブが赤なんですよね。これがすごい効いてますね。そうなんですよね。ちょっとレンガっぽい赤で、あと注目すべきところが、胸の和紙なんですよね。実はさっきと和紙のこのデザイン同じなんです。そうですよね、同じ図案でしたね。でちょっと見てもらうと分かるんですけど、こういうことなんですよね。同じ和紙なんですけど、ベースの色によって色々と変えてるんですよ。ピンクがこっちには入ってますけど、こっちはピンクがなくて淡い黄色と言いますか、微妙な違いですけど、微妙に変えてるんですね。言われないと気づきませんでした。これはでもこれ本当すごい上品じゃないです。やっぱりこれはもう当時の職人さんのその色々と選ぶセンスっていうのがすごい問われるところで、地の色に合わせて、そうなんです。こっちだったらこれがいいぞということなんですね。で下品になりすぎず、ちゃんと日本のその伝統のその色を守ってやってるわけなんですよ。もうそこも私グッときまして、でこちらも実は何年か前に入手したんですけど、辰年のためにこれは取ってあったんです。もう12年に1回そうなんですやるっていうぐらいの答えなわけですね、このヴィンテージは。そういうことなんです。まさにスペシャルなんです。これはもう買い逃さないようにしないといけないやつですね。ぜひぜひ。まさにスペシャル。ありがとうございます。松島さん、もう一着これなんですよ。ねえ、これすごいな。真っ黒のスカジャンっていろいろ私も見させていただきましたけども、なんかそれ今まで見てきたのとも違うポイントがいくつかも見つけてしまいました。答え合わせするんでちょっと説明聞かせてもらえますか。まずこちらなんですけど、これシルバードラゴンですね。
シルバーなんですね、これ。銀色なんです。そっか、シルバーですもんね。で、確かにおっしゃったように真っ黒じゃないですか。暗闇に突如現れた竜ですね、水辺から。夜の感じですね。でしかも火柱とともに現れてるんですよ。水の中から火柱が立つという幻想的な構図ですね、これ。でこれシルバーとは言いましたけども、これ結構グラデーションで使ってるんですよね、シルバーの。もっと濃いシルバーから薄いシルバー、よく見ると分かるんですけど、シルバーといっても何種類かあるとのグラデーションで表現されてまして、でそこに淡いピンク、お腹だったりとか、あと火柱もそうなんですけど、あとジャパンですね、淡いピンクとシルバーの組み合わせですね。このそうなんですよ、シルバーの竜すごいですが、やっぱりパッと目引くのが、このピンクだったんですよ。黒にこのピンク、すごい綺麗じゃないですか。本当黒にピンクっていうのは、ヴィンテージのアメリカのヴィンテージもそうなんですけど、特別扱いされているものなんですよね。いわゆる黒ピンってやつですね。それが本当にかっこよくて、私も大好きなんです。でまたこの空を上をですね、天を仰ぐというか、すごいですね、この竜がまた大きな口開けて、すごい写実的なものなんですよね。あと胸を向いてもらっていいですか。胸も同じくシルバー、同じ色なんですよね。シルバーの竜に赤いとかピンクを使ったこの炎だったりとか雲だったりとか、黒ピンですね。黒ピンです。黒ピンにシルバードラゴン。シルバードラゴンと。でこの実はロープのパイピングも白とシルバーのコンビネーションなんです。これカメラで映るかな、一色だと思ってたら、確かにシルバーがいますね。この細く三つ編みなので、2本1本で2本が白1本がシルバーなんですけどね。レイヨンのこれはロープのパイピングです。これは年代的に言うと、こちらも何年代ぐらいの50年代初期ですね。やっぱり初期なんですね。すごいな、昔の人の力ってすごいなと改めて感じますね、このデザイン。あとですね、注目すべきところはリブなんですけども、そうですよね。リブもこのちょっと色あせた黒にピンクのラインが微妙に入ってるんですよね。なので統一感を持たせてるんです。これもうほとんどグレーに近い黒ですもんね。そうですね。こんなリブ見たことないっていう。チャコールというよりはそうですね、本当に色あせた黒ですね。そうなんですよ。真っ黒なやつって袖もリブも真っ黒っていうのが多い、もしくは白だったりするじゃないですか。これはまたね、襟なんかもすごい特別な感じしますね。統一感ありますよね。これはちょっと迫力あるな。黒ピンね。すごくかっこいい。となると気になるのは、そうですね。リバーシブル面ですよね。裏返しますね。何が出てくるのか僕も対照的だな。これまたそうなんです。色が表と全く雰囲気が違いますよね。そうですね。こちらグリーンにゴールドですね。こうやって見てるだけで、近くで見ると混乱するぐらい細かい刺繍なんですけど、そうですね。これはですね、タングルドラゴンズと言いまして、絡み合った竜なんですよね。2匹の竜が絡み合って、そうなんです。普通の蒼竜でもちょっとまたタイプが違うんですけども、ただこちらもちゃんとヴィンテージの代表的な柄なんですよ。絡み合ってる蒼竜ですね。オレンジの竜と白の竜なんですか、これは。そうですね。オレンジと言いますか、一応こちらもそうですね、ゴールドですね。ゴールドドラゴンとホワイトドラゴンが絡み合ってます。こちらはちゃんとピンクがまた使われてるんですね。そうですね。要所要所にピンクが入って、ちょっとグリーンに映えるようにちょっとオレンジっぽいピンク。さっきのピンクと色ちょっと違うんですか。違います。もちろん違います。そうなんですよね。グリーンにゴールドですか。そうです。この組み合わせもまたすごくね、いいですね。ヴィンテージではこの色も実は定番は定番なんですけど、こういうのがやっぱ着るとすごい映えるんですよね。かっこいいですよね。見るとすごい派手なんですけど、さらっと着ちゃうと意外とさらっと着れるんですよ。あとすみません、胸を見てもらっていいですか。
実はこれ胸も竜なんですよ。こちらも白竜で、これまた面白い、円を描いて、あとすごいこの顔を見ていただきたいんですけど、すごい表情が面白いという、そうですね、愛嬌のある、確かに、ただあまりデフォルメされてないんです。こちらも写実的なんですけど、すごいこう顔に愛嬌がある竜なんですよね。あまりこう怖い感じしませんよね。そうですね、これがまたこのグリーンとゴールドのこのベースにあって、すごいマッチしてるんですよ。あれですね、パイピングばっかり今日は僕は気になってしまうんですけど、これもまたパイピングに面白い感じで、こちら違う色使ってますね。オフホワイトです。あ、白が刺さってるんだ。これかっこいいですよこれ。そうなんですよね。ちょっとしたアクセントなんですけど、あるとないとじゃ全然変わりますもんね。しかもこの派手なグリーンに対してこうちょっとオリーブっぽい、またこちらちょっと落ち着いたリブを使ってるんですよね。これがね、また今まで僕見たことのないリブの色なんですけど、オリーブですよ。オリーブですよね。あまりこのリブの色は使わないですね。ですよね。これオリーブに黒と白ですか？それとも濃いグリーンですか？いえ、これは黒です。黒と白です。ほう、見たことないな、こんなスカジャンのリブっていう僕の頭の中の想像から完全にこう外れた、すごいこういうのもあったんですね昔。そうなんです。はあ、これはすごいや。裏も表も竜。裏も表も竜、しかも胸も竜。胸も竜。なのでこれはもうこれに載っているモチーフはすべて竜なんです。すべて竜か。そうなんです。そうですね。今回もですね、ちょっとヴィンテージも何個か飾らせてもらってますけど、その数ある竜の中からでもいろんな竜がね、こうやってこれもそうこれもそう、あれもそう、なのでもう本当に辰年スペシャルということで、もうすべて竜のもう両 A 面のものを今回また復刻させていただいたんです。松島さん、気になったんですけど、なんかさっき答え合わせってなんかおっしゃってませんでしたっけ？僕パッと見た時、これの逆面ですね。黒い方、黒い方で、まず黒にピンクの刺繍っていうのが、このスカジャンのすごいポイントだなと。このピンクのジャパンとか、この火柱ですか、これがすごい今まで見たことなかったっていうのがまず僕一つ気づいた点。もう一つはやっぱこのパッと見、あれって違和感を覚えたのがリブなんですよ。真っ黒なのに黒くない、白くない、ちょっと変わったリブをつけてるなっていうのが、色あせたこの色ですよね。そうですね。でも説明聞いてると、確かにこんな竜見たことなかったわっていうね。そういうことですね。すごいかっこいいですね。いや本当ね、辰年スペシャル、最後にふさわしいのが出てきたなと僕思うんですけれども、12年に1回の辰年スペシャルでの交渉ネームスペシャルエディション、本当かっこいいのができたんで、いや気合をすごく感じました私は。これはもうね、ぜひ実際に着てみて。そうですね、着ていただきたいですね。というか買わなきゃね、もう次いつで会えるか分かんないですもんね。ぜひぜひ買ってください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。